皆さん、おはこんばんちは、エンターテイナーなべです。さあ、本日も始まりましたダンデライオンスタジオ。今回ものんびり気ままにまったりとゲーム攻略していきます。この動画のパート1をご覧になられていない方、この動画の趣旨や注意事項などを説明させていただいてますので、パート1の動画もぜひぜひご覧ください。それではゲーム攻略に入らせていただきます。どうぞ。はい、ニノ君に続いてバナントキングダムの実況プレイのパート39やっていきます。旧ゴロネール地下水道を抜けて、ニャオ族のサラムに行こうということでやっていきます。敵がなかなか強い。やっていきます。ん、準備はいいか。いや、ほら、行くぞ。はっ、へい、や、はっ、や、はっ、オッケー、せい、それ、食材か。3つの食材に火を灯して先に進もう。123。この扉は固く閉ざされている。これはおそらくこっち側からやるよりも奥からやった方が楽なんじゃないかな。難しいね、王様。行こう。よっしゃ。ダメだった。そうか、プロペラクローバーがあったのか。要はそういうことなんだろうけど、先に解放しておく必要があったな。多分やり方として合ってると思うんだ。確か、元々のあの二の国1でも似たような仕掛けだったと思うんで、明らかにまあ手前からやっちゃうと遠回りだもんね。よっしゃ。いつもこれ25秒って結構シビアな時間で設定しましたね。始めるぞ。ほら、うん、待て、間に合わなかったね。
かるわかる。油断するなよ。はっ、せいせい、はっ、けっ、はっ、えっ、えっ、あっ、えっ、はっ、せいせい、はっ、よろしくね。えっ、やっ、はっ、いって、まあ回復アイテムいっぱいある。敵の攻撃が激しくなってきたな。やった。ささやかでも回復をね、使えるキャラクターを入れておこう。始めるぞ。のフルーフワンド、あ、いいね。金色だったらガブリエルの方がいいんだよな。地図あんじゃん。そのまま武器にもなりそうなほど伝わると痛い、あれ、はい、そのまま武器にもなりそうなほど、このまま武器になりそうな骨って、多分持ってないな、まだ。残念。ないな。でね、回っていく感じだよね。行きましょう。おいおい、
お、バラ箱。バラ布。今のは？この子から聞こえたよ。助けに行かなきゃ。くそ。ここにも食材の仕掛け、ここも食材の仕掛けになってるのか。どれどれ。一旦セーブして。今日ができるかな。出ねえか。闇耐性を高くしてみた。食材遠くねえか。まず先からチェックしよう。始めるぞ。力を貸して。食材の位置は全部確認しておかないとね。準備はいいか。多いなぁ。はっ、月明かりの回復ポスト獅子。まあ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 。どう行くのかな、から。食材がそこにあるのは分かったんだけど、油断するなよ。
これだけか。宝箱はあった。鎧。仇討ちの勇敢アーマー。お、いいね。防御あげたいな。あ、これいいね。では仕掛けを解いていこう。ちょっとなんだ。ん？ああ、なるほど。ショートカットに使えるね。さあ、頑張りましょう。じゃあ向こう側からつけた方がいいかな。からつけようか。45秒。よっしゃ。まずこれ。パラの。あ、ここにもあったか。急げ急げ。あかん。よし。もう一度セーブして、ただお。いや、来ないで。待て。ねえ。今のうちに早く隠れて。わ。はい。エヴァ、来るぞ。しゃやってる。折り巻きがいいのか。慈悲なき妖魔アドモスクイーン。頑張ろうね。まず周りを。それ。それ。はっ。なるほど。でもこれなんかいろいろアイテムが集まりそう。これはそれでありだ。多分これもちゃんとクリアできるでしょ。それちょっと。で、早めに
くいな。おっと、それいいよ、だってコールタイプいっぱい集まっていく。紫、うん、いや絶対いい。よろしくね、行くで。激しいな。やっ、行くぞ。力を貸して。眠りのグレートブレード、また新しい武器だ。ありがとうございます、命の恩人様。メグはもうダメかと思いました。危ないから一人で地下水道悪くなって注意されてたのに、言いつけを破っちゃって。怪我がなかったみたいでよかったよ。はい。ところで皆様はどうしてこんなところに。うん、私たちニャオ族のスラムに行くところなんだ。ん、え、あんな場所にわざわざよその人が来るなんて。あ、でもそういうことでしたら後で私のところに来てください。さっきのお礼をしたいので絶対来てくださいよ。じゃあメグはお先にスラムに戻ってますね。あ、ちょっと一人で行っちゃった。大丈夫かな。せっかくだから一緒に行けばいいのに。いろいろ手に入ったっしょ。ポイントもたまった。よしよしよし、飛び飛び。お、いいね。一回整理しよう。あれだ、まだよかった。
よし。えい、それ、じゃあ。まあ、スターリーブレードの時点でそうだけど、エヴァンの時点でこんなでっかい剣を振り回してるのがすげえウケる。なんかありそう、こっち。やっぱな。そうすると、この先がおそらくもうスラムなんだね。うん、じゃあ一旦この辺で一区切りにしておこうと思います。この先のスラム街で、まあニャオ族たちがいるんでしょうけれども、まあどうなっていくのかというのが楽しみですと。はい。では、二の国2でワンナットキングダム実況プレパート39、最後までご視聴いただきありがとうございました。次動画でお待ちしております。それでは皆さんまで見ていけるな。